はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタン木村です。今日はですね、 2.5 周年記念ビギナーズですね、ガシャ、こちらの方がやってきましたので弾いてみたいと思います。まあ、SSR がね、的中率が超グレートアップ、ピックアップ SR も的中率グレートアップとあります。そして何よりも驚いたのが、そうですね、引き換えの交換所にナイフディオが登場してるっていうのがね、びっくりしました。本当にびっくりしました。こいつをね、持とうかどうしようかちょっと悩んでるんですけど、今回のね、超降臨ですねの結果次第で、変えてみようかなと、機械の方はね変えてみようかなと思います。なので今回は純粋にビギナーズガシャだけですね、こちらの方を行っていきたいと思います。では早速参ります。さあ、泡の色は何色だ。白。これは寂しい。どこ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 。はい、シーザー。はい、3枚目ドラララララララ、ルホース。4枚目どこどこ、稲妻走るが女性。はい、5枚目ドラララララララ、ハザマーダー。さあ、6枚目はドラロ、走ってるが慶長。7枚目どこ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 、ユカコ。8枚目ドラララララララ、ホルホース。3枚目、さあこれはもう SR 確定ですね、 SSR 出ない確定ですね。寂しい。ロハン先生です。はい、寂しい結果となってしまいました。さあ、ワンモアはどうなる。ワン走ってない、ブラホーロー。はい、残念な結果となってしまいました。 SSR1 枚手に入れるためだけに、こういう、結果となりました。ダイヤ35個無駄に使ってしまいました。はい、覚醒覚醒ですね、行きましょう。はい、これで引けるのがね、どれと交換するのかちょっと、今度のね、今度超高輪で何を弾けるかによって変えていきます。でですね、あとですね、三連ガシャはいいとして、チケットガシャですね、これを弾いてなかったので今から弾いてみたいと思います。では参ります。さあ、お椀の色は金。金。おっと、金のままどこどこどこで、ジョナサン。今回は SSR とはいかなかったようです。縁がなかったですね。はい、以上の結果となりました。ビギナーズガシャのね、交換は、本当に悩んでみたいと思います。最後までね、動画を見ていただいて誠にありがとうございます。またどこかの動画でお会いいたしましょう。ではラストボタン。